Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies. Paper 3 100 Poets 1 Verse. Module 6 Poem 13 to 15 Preserving Human Emotions Different Shades of Love. Writer Unita Sachidanand. UGC EPG Pathshala Yokoso. Deri Daigaku Higashi Asia Kenkyu Kano Unita Sachidanand to Moshimasu. Pepa-san. Hyakunin issue. Module 6 Uta 13から15まで人間の感情を表す恋のいろんな面書き手ウニタ・サチダーナンド読み手ウニタ・サチダーナンド学習目的本モジュールでは大倉百人一首の第13番第14番第15番の和歌について学習します。つくばねみねみなの川恋ぞつもりて道のくしのぶも文字ずりたれゆえ乱れそめにし我なら泣くに君がためにわかな衣ではじめに第13番の一首は陽勢院の和歌であり高読な連情を表しています。第14番の一首の作者は河原の左大臣であり恋で乱れる心を表しています。第15の和歌は高校天皇の歌であり親しい友人の長寿を願う優しい心を表現している歌であります。本モジュールの3つの歌はそれぞれ恋のいろんな面を描いています。一番最初に13の歌です。まず歌を読みます。つくばねの峰より移る皆の川恋ぞつもりて淵となりぬるこの歌を旧仮名遣いで書くとつくばねの峰より移る皆の川恋ぞつもりて淵となりぬるとなりますがここに気をつけなければならないことは2箇所にあります。旧仮名遣いで書くと、皆の川は書くときにははと書きますけれども、読むときにはこのははわになります。もう一つのところは恋ですが、書くときにはひと書きますね。恋。でも読むときには恋となります。気をつけて読んでいてください。出典五選集11恋3釣り殿の巫女に使わしける陽勢飲料性777です。この歌のポイントを見ましょう。この歌では皆の川淵となりぬると
恋ぞ積もりて、淵となりぬる。というような言葉が重ねられて、非常に興味深いです。作者、陽世院、868年から949年まで生きていて、第57大天皇です。父は清和天皇で9歳で即位しますが、乱行を理由に関白藤原の元常天皇の祖父に廃位されました。この歌の意味を見ましょう。筑波山の峰から流れる皆、もう一度意味から始まります。筑波山の峰から流れ落ちる皆の川は水が増えていって淵となるように、私の恋も思いが積もり積もって淵のように深くなってしまいました。次に語釈と文法に入ります。筑波峰 repeat 筑波根、茨城県のつくば、新張、真壁の境にある山。峰は2つに分かれ、西を南帯、東を女帯と言います。西の富士、東のつくばと称せられ、高麗の枕歌です。歌がき、春と秋に男女が集まり、歌舞伎飲食する風習の地として有名です。歌がき、春と秋に男女が集まり、歌舞飲食する風習の地として有名です。皆の川、男女川、つくば根を源流とする川で歌枕。上の句は上言葉です。恋ぞ積もりて、淵となりぬる。ぞ、ぬるはかかり結びで共意を示します。恋心が積もりに積もっての意味です。恋は古い歌言葉で水の意味だとする説もあり、恋との掛け言葉になります。五川集では淵となりけるとなっています。解説を見ましょう。言葉書きにあるスリドの飲み子は、高皇天皇の第一王女推子内親王であり、あと陽世院に入内します。大久保忠は切実な恋の体験がこの歌の最後に潜めされていようとも、この一首はすでに実生活から写生された恋のイメージによる完璧な美的教皇の世界を構築しており、庶民の自由な恋が叶った異教、東国の世界が鬼神の美のベールを透かしてほのかな同型を誘うような趣が上の句にはあり、
その調べにも歌い物の流れを引くような心よさがあると鑑賞します。跳躍ではあるかないかの思い出さえも積もって今はもう君のことがとても愛しいと訳す。次に14課の歌です。まず歌を読みます。道のくの忍ぶ文字ずり、垂上に乱れ染めにし、我なら泣くに。この歌を旧仮名遣いで書くと、道のくの忍ぶ文字ずり、垂上に乱れ染めにし、我なら泣くに。ここに気をつけなければならないところは一箇所です。垂上にのゆえは、のえは古い字で書きましたが、読むときにはこれはゆえ、普通の字になります。気をつけて読んでいてください。出典は公金集14、恋4、大知らず724番です。ポイント。道のくの忍ぶ文字ずりの乱れに恋に心が乱れてしまったことの美しさが表現されています。作者、源の徹は822年から895年まで生きていて、嵯峨天皇の皇子で、仁明天皇の養子となり、親戚に下ります。東六条に瓦院を造営します。宇治の別荘は今の平等院となり、嵯峨の山荘跡が清涼寺となります。歌の意味に入りますが、道のくの忍ぶ文字ずりの乱れ染めのように、心が乱れ始めたのは誰のせいか。私のせいではないのにな。あなたのせいでしょ。語釈。文法に入りましょう。東地方。道のく。白河の関以北の地を指します。忍ぶ文字ずり。文字ずりは、道のくの忍ぶ地域で生産され、忍ぶ草を用いてすり染めにした布です。乱れ模様に染めた布です。忍ぶずりとも言います。ここまでが上言葉で乱れ染めにしにかかります。乱れ染めにし、染めは掛け言葉で、忍ぶ文字ずりを受けて、乱れ染め、我なら泣くにかかって、乱れ染め、この染めは初めの染めですね。乱れ染めとなります。乱れと染めは文字ずりの隠語で、泣くに、なは上代に用いられた打ち消しの助動詞。くは設備語、にはものをという意味で逆説的な英単です。
私ではないのになの意味です。解説。公金集では、本により乱れ染めにしと乱れんと思うと言葉が違っています。乱れ染めは染め、はじめの染めですね。がかけられており、恋の始まりと理解でき、乱れんと思うでは、心変わりをなじる女性への弁解の歌になります。伊勢物語の春日山の若紫のすり衣忍ぶの乱れ限り知られずはこの歌を踏まえたと言われます。白洲雅子は忍ぶ文字釣りを祭りや儀式で用いるおみ衣であると指摘し、その神聖さは踏まえられ、自分は少女な身であるのに、在位3年にして、仁和3年8月26日死にました。58歳、仁和御宗は天皇の御姓を集めたものです。即選集には14首入っています。早速意味に入りましょう。あなたに差し上げようと春の野に入れて若菜を摘んでいると、私の袖には雪がしきりに降ってだいぶつらいことでしたという意味であります。語句と文法を見ましょう。若菜は春の初めに追い出る食用になる若草であります。これを食べると邪気を払うことができると信じられていました。我が衣手にの衣では袖の籠です。漢書に入りましょう。若菜摘むとあっても、ご自身のに入れて摘んだわけではなく、若菜を送る日にちょうど雪が降っていたので、ご自身でお摘みになったように読まれたものであろうという説があります。この歌の良さは、若い王子が一号即位は55歳のおじであっても、必ずしもお若いお時とは限らないのです。しかし、この歌の与える感じは、確かに若い王子である一人に若菜を贈られるという優しい風雅な心がこの歌の心となり、その優しい心がこの歌の美しい表現とよく調和しているところにあるであろうと思います。万葉集の後期の頃からこの時代になると、人に物を送るときには口上の代わりに、口上は口ですね。口の上
の代わりに手紙だとか歌だとかを添えることが習わしとなったのです。この歌は若菜につけて送られたもので、雪の中をこんなにまでして積んだのだから、どうか心して賞味してもらいたいという気持ちが込められています。若菜の緑と雪の白さが対照的であることも興味深いです。若菜と雪はそれぞれ春と冬のもので、2つの季節が交錯するようにも見えます。結論を見ましょう。この6番目のモジュールの中に3つの歌が含まれています。一番最初の歌には、皆の川、淵となりぬると、恋ぞつもりて淵となりぬるというような言葉が重ねられて、非常に興味深かったのです。14番目の歌では、道のくの忍ぶ文字釣りの乱れに、恋に心が乱れてしまったことの美しさが表現されています。3番目の歌、15番目になりますが、この歌の中には、若菜を送った親しい友人の長寿、長い生きられるようにね、長寿を願う心の美しさが表現されていたのもとても面白かったのです。